じめまして。私は七淵と言います。よろしくお願いします。よろしく。七淵じゃありません。七淵です。私をバカにしてますね。許せません。わ大丈夫？まったくドジなやつだ。そう思っていますね。でもただじゃ転びません。足元を見てください。あら？さっき私が転んだ時に落ちました。それを拾って読んでみてください。ほのほの。なるほど。どうやら分かってくれたようですね。そんなこともあろうかと、名前以外は嘘を書いています。私は事前準備に余念がないのです。私に企画はありません。困ったわね。また財布を落としてしまいました。あっちゃー。おかげです。てんてんです。ただそれは財布を事前に空っぽにしているからという意味です。こんなこともあろうかと、忍者の里の天輩にお金を預けているんです。利息付きで。なるほど。です。私はまだ里に入って間もないので、天輩から手取り足取り忍者の基礎を教えてもらっています。休みの日には一緒に生ハムを買いに行く仲なんですよ。先輩をバカにしないでください。先輩は私の憧れなんです。どうして？私は4姉妹の末っ子で、優秀な姉たちにどんくさいと言われながら育ってきました。私、みんなにバカにされるのが嫌で、なんとか見返してやりたくて。なのに、どうすることもできなくて、ずっと悩んできました。そんなある日のことを、四つ葉のクローバーを探しに森を散歩していたら、目撃したんです。天輩の華麗な姿を。蝶のような動き、つかみどころのない表情、そしてバランス感覚。私とはまるで正反対。その時、周りが変わることを期待して何もしなかった自分が心から恥ずかしくなりました。
私は決めたんです。自分を変えるために忍者になる。大丈夫かな。それはどうでちゅうね。タタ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 タ。どうや。おそう次は壁登りを見ててあげますよ。というわけで皆さんそこをどいてください。今から飛び降りますので。お尻が待てよ。リテットされちゃいました。私が7回転んだ後は必ず物事がうまくいくんです。なに？名付けて七転び八起きの術です。あれ？自然の道理です。シャー！なので壁を登るにはあと6回転ぶ必要があります。もがー！手裏剣予知、生ハム予知、四つ葉のクローバーを割り符に散って楽しみです。なに？棟梁から重要な任務を言い渡されたのでそのための準備です。ほむほむ。変則的だけど見込みがあるらしいですよ。それで任務がうまくいけば一人前だと認めてくれるそうです。にゃにゃにゃーん。たくさん褒められるように頑張ります。ここが大一番ですからね。いつ失敗してもいいよ、念入りに。どうちまちだ？それははい。そんな。いえ、全くその通りです。褒められることが嬉しくて自分を見失っていました。気持ちを入れ替えます。というわけで私はすべてをさらけ出し任務に挑みたいと思います。せっかく準備した道具が。ちょっと！でもやっぱり不安です。
ですよね。この日に慌てて7回転んできたち、次は必ず。よーし、カバンはもういりません。片付けます。いいえ、なんのこれちき。うわっとっとな。嘘。そんな自然の道理が。信じてる。もうダメです。どうしよう。私、死んだふりは得意なんです。これで、なんとかなりませんかね。なんでしょこれは点と点をつなぐ光。迷いが答えに。ありがとうございます。おかげで勇気が湧いてきました。いけいけ、頑張って。はい、行ってきます。待って。え？わーっと、あいたあれはご覧の通り、私の周りには巻き道がばらまかれています。転んだら大惨事。慎重に歩かなければなりません。そうね。なるほど。私に資格はありません。スマートな忍者になってみてます。あっちゃー。おかげです。てんてんです。ただそれは財布を事前に空っぽにしているからという意味です。こんなこともあろうかと忍者の里の天杯にお金を預けているんです。利息付きで。なるほど。です。私はまだ里に入って間もないので、天杯から手取り足取り忍者の基礎を教えてもらっています。休みの日には一緒に生ハムを買いに行く仲なんですよ。天杯をバカにしないでください。天杯は
私の憧れなんです。どうして？私は4姉妹の末っ子で、優秀な姉たちにどんくさいと言われながら育ってきました。私、みんなにバカにされるのが嫌で、なんとか見返してやりたくて。なのに、どうすることもできなくて、ずっと悩んできました。そんなある日のことを、四つ葉のクローバーを探しに森を散歩していたら、目撃したんです。天輩の華麗な姿を。蝶のような動き、つかみどころのない表情、そしてバランス感覚。私とはまるで正反対。その時、周りが変わることを期待して何もしなかった自分が、心から恥ずかしくなりました。だから、私は決めたんです。自分を変えるために、忍者になる。さっき、私が転んだ時に落ちました。それを拾って読んでみてください。ほのほの。なるほど。ああ。どうやら分かってくれたようですね。そんなこともあろうかと、名前以外は嘘を書いています。私は事前準備に余念がないのです。私に企画はありません。困ったわね。また財布を落としてしまいました。大丈夫かな？それはどうでしょうね。タタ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 タ。どうや。そうそう。次は壁登りを見ててあげますよ。というわけで、皆さんそこをどいてください。今から飛び降りますので。はじめまして、私は七淵と言います。よろしくお願いします。よろしく。七淵じゃありません。七淵です。私をバカにしてますね。許せません。
くドジなやつだ。そう思っていますね。でも、ただじゃ転びまてん。足元を見てください。あら？